表でした。5区をなりまして第1レースのスタートです。さあまずは2番の角隆史が前取りへとポンと飛び出していきました。6番車地元中野浩二2番手、1番の佐々木浩三その後ろ、そして4馬車の田口守、3番の白浜和平と続きまして最後尾5番車奈良肥後康介という序盤戦です。2番の角が前取り出ましたので4番の田口守先頭位置まで車を進めていきまして、山口同県連携が前段並びを作ります2センター。3番の地元白浜を6番中野が迎え入れ、地元両者に佐賀1番の佐々木浩三で、こちらは西九州勢の連携、九州ラインは3番手以降3車、5番の表は昨日同様の短期戦です。さあ2周回目と入りました。先頭4番の田口初日は短期でしたが今日は同県角とのライン戦です。3番手3番の白浜予選先行しました。番手にはまった下のまくりに激しく抵抗、力出し切る競争をしています。6番の中野希望の競争は車体故障の空もありまして7着しました。1番の佐々木がしっかり地元両者の後ろを固めて3者の連携です。5番の彦はこの西九州トリオの後ろ、まずは初手のポジション最後尾です。1列棒上2センターから4コーナー回っていきます。2周回目です。先頭4番の田口がさあどんな作戦で臨むか、いずれにしましても3番白浜しっかり後ろ2人を連れて主導権を握りたいところ、位置を上げていきますが4番の田口が突っ張ります。3番の白浜落ち着いて車を3番手位置戻します。最後尾から5番の肥後が1車2車と位置上げていきまして、さあどこまで上がるか、3番手が今空いているんですがここに入るか、いや5番の肥後は現在イエローラインのさらに外のコース、3番の白浜がさあ2センターから4コーナー、5番の肥後ちょっと気にしつつ、さあ4番の田口を叩きに行くんですが、5番の肥後は3番白浜の後ろを狙って6番中野に競りかけていきます。さあ4番の田口はかけていく、2番の角がその後ろ追走、6番の中野がおっと3番白浜交代、この流れでやむなく3番手山口勢の後ろにスイッチとなっています。5番の肥後は4番手、1番の佐々木そして3番の白浜と続いて最終2センターから4コーナーのクライマックス、さあ4番の田口が先頭、2番の角が絶好の展開をものにしまして、そして2着争い外は6番地元の中野、伸びてきたのは1番の佐々木。第1レース A 級一般戦です。リプレイスをご覧いただいています。地元3番の白浜、短期5番の肥後の動き、その動向を気にしての仕掛け、仕掛けあぐねたといった感じでありましょうか。5番の肥後は白浜の後ろを狙っていきまして中野とのもつれ合いました。その間に4番田口がスイスイかけて展開絶好は2番の角隆史でした。2着6番地元の中野、3着1番佐賀佐々木浩三か、決定までしばらくお待ちください。第1レースでした。